あと、誹謗中だから傷暴完言な璧どにも、聞いてないやめてください。あと、配じゃ損条ない。件なんです話してける内ど、容聞いてたら、配損したらね、おかし狼いことはの、言ってなかったはずなんだけど、一瞬ね。人が、会話できなくなっちゃうんですよ。わからん。だから、俺はキャンセ7ルを番しとてかくだ2さ番い。に聞かなきキゃャンわセルかん続ない。行で、もし、嵐人何間がいがたら、新規の要素か3番にも聞かなきゃわ開示かんない。で、狼人間の負けにします。はい。時短でお願いします。俺だけ変だったんだろうか。それ以外は、多分、キャンセルでお願聞けいしまば、す。おかしなこと言ってないよ、一瞬。何か要質は、問が3番自な体ければの、始めますけれども、2村番でもさん、つるっなんかあて言っりたまから、す？それやっぱおかしいんじゃないかって言っただけだから。あ、ではよろしくお願いしままあ、いいす。か。頑張りましょう。役職をお選びください。選択しない場合、余っている役職がランダムで振り分けられます。あなたの役職は、騎士です。夜が更けました。人狼に気をつけてください。夜が明けました。昨夜は誰も死にませんでした。発言ターンに入ります。8番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。村人陣営です。まあ、個人的に、印象論とかって、結局みんな2週目に入って、まあ、2日目以降、まあ、2週目以降だね。多分、印象論って精査に入んないから、印象論ではなく、内容、発言の内容に対しての精査を加えてほしいかなと思ってます。もちろん、それが1週目からできると思ってないから、全く印象論を述べるなとは言わないけど、できれば精査の内容に対しての、精査をしてほしいかなと思ってますね。あれですかね。あと、まあ、よく言うのが聞く側。ちゃんと人の話を聞きましょうって方がいると思うんですけど、個人的には話す方が大切だと思ってて、しっかり話していれば、汲み取りの違いとかって出ないと思うから、この人がこう言ってたよとかっていう、そういう叩きがないと思ってます。はい、頑張9りま番すよ。のプ頑レイ張りヤーます。がこん発ばん言はってし感まじす。ね。頑張っちゃいますよ。はい、よろしくお願いします。まあ、8番さんはちょっと何が言いたいのかちょっと汲み取れませんでしたけど、まあ、私はね、初日釣り位置っていうのは大事だと思ってて、初日で村釣ってしまうと、翌日はもう PP の懸念までしないといけないというところから、まず、そうですね、釣り位置、初日の釣り位置は、狼、2人いますよね。まあ、1人は占い師で出るかもしれませんが、まあ、最悪、そういう意味で占い師に手をかけてもいいのかなと思ってます。最悪ですよ。もう狼2人しかいないので、どうしても初日黒釣りたい。だから、村の人は、精一杯理由をつけて、頑張って狼を探してほしいっていうのと、まあ、私もね、この位置ですけど、しっかり釣り位置一本指定します。はい。だから、村の人は、無理な捏造とか、やめてください。1番のプレイヤーが発言します。あ、一番村人です。キューバさん、初日に村つったら PP の懸念。あ、村つって、役がもう一画しててってことなのかな？例えば、霊能西王だった場合っていうのは、霊能を釣り切ってる間に占い師視点の、二人占い師が出てた場合に、占い師視点の黒市っていうのを、定まっていくんじゃないかなとは思いますから、釣り切ってれば PP、霊能が2勝だった場合はね。まあそういうことじゃなくて、平和のことをおっしゃってたのかな。そこはどういうことだろうって考えてましたね、今。8番さんは2周目1かなと思って。9番さんがおっしゃ、まあ、でも、言いたいことはわかりますよ。9番さんが、初日村釣って、次の日村釣ったら PP ってことを言いたかったのかな。おっしゃりたかったのか。まあ場面が決まってからでいいんじゃないかなと思いますけど、すべては。人狼さんが場面を決めるんでね、2人の人狼さんが。2番のプレイヤーが発言します。はい、よろしくお願いします。占い師でした。8番さんにランダムしろです。8番さんランダムしろ。マークお願いします。
印象的にはまだ一番がいいね。一番がいいね。あの、9番さんの言ってることわけわかんなくて、初日に占い師釣る可能性もあると。9番さん視点。私目線で私の対抗出たらそこが人外になるんですけど、私釣られた場合ってそっちの方が PP 懸念あるんですけど、9番さん。はい。しかも9番さんって、新郎で出るみたいな話してたんですけど、新居の盤面って考えてないのかなと。そしたら占い師をいくら釣ったとしても、牢が残る二人。うん。9番さんってなんか人外っぽい発言したなと思いましたけど、一周目早速。で、1番さんはまあ言いたいことは分かるって言ってたんですけど、まあ突っ込めてたかなと思ってるんで、まあ俺の捉え方とは違うけど、印象いいですね、1番さんは。うん、9番さん、人外っぽい匂いしますけどね。はい。3番のプレイヤーが発言します。はい、おはようございます。8番さんに関してはね、あの印象をつけるんじゃなくて内容を聞いてほしいって言ったけど、内容を聞いて印象をつけるんだと思ってるよ、自分は。だから八幡さんがちょっと何を言いたかったのかは分かんないけど、印象をつけてもいいんじゃないって思った、別に。だから八幡の印象はそんな良くないっす。で、九番さんが言いたかったことはね、まあ一番さんに言うと、初日に村を釣った場合、グレー釣りになって村を釣った場合は、明日間違えたらもう PP がそこに待ってるっていうのを言いたかったんじゃないのって思った。ただし、まあ個人的に、まあ2一陣形とかの盤面で占いから詰めるって自分はないと思ってるから、よほど心眼がついてないと。グレラン大会が始まるだけだから、もしそこで間違ったらね。だから9番の進行は飲めないです。だから2視点で9番黒く思うのはしょうがないかなって思ってる。まあ1番さんは特段何も思わなかったですね、自分は。別にそれは9の黒要素とは思ってないですよ、自分は。4番のプレイヤーが発言します。うん、あったね。8番では 話をすることを重視する人ってことでしょ。ちゃんとまあ話してもらえばいいんですか、片白だしだけど、9番っていうのはまあ3番のあれ補足すると多分2-1番面じゃない、イメージしてるのはどっちかっつうとっていう話をしてんじゃないかなとは思うんだけど、うん、っていうところだと思うから、1番がまあその辺をこうまあ案外違いしてるって感じなだけだから分かんない。うん、なのでまあ1がね必ずしもローとは限らないからね。3番はそれをちょっとまあ9の発言を組もうとしてたってことでしょ。でちょっと一応精査してるって感じだから3番の方が白っぽく見えちゃうけどね、 1% くらいね。でも9と1と3はねほぼほぼ変わらないですよ、僕して。だから2周目の話を聞きたいです。以上です。はい。5番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。占い師、6白ですね。6番さんにランダム白刺さってます。ハークお願いします。まあ、8番さんの2周目の発言は俺しっかり聞こうかなと思ってるかな。初日がこれも全然あり得ると思って、聞こうと思ってる。1番手の位置に白出してるからね、2番さんが。発言伸びなかったら釣られてしまう位置、それだからこそ囲ったっていう可能性は俺あると思ってる。あ、現状2番さん狼で見てますね。9番さんの占いから冷たい、俺はあの発言聞いて狂人っぽいなって思いましたね。冷たいとは言ってないね、最悪詰めてもいいかなっていう発言だったね。ごめんごめん、そこはちょっと発言めちゃくちゃマットだと思うし、クリティカルだと思ってるから、3番さんって現状印象良くて、2番さん狼だとした時も、2番さんって9殴ってて怪しんでるところから、3番さんって9をかばった構図にも見えるから、若干ね。あの、3番さんってすげえ印象良くなります。4番さんあんまり色がないですね。落ちてる。6番のプレイヤーが発言します。はい、6番です。村人陣営です。お願いします。占い師が2番、5番で出ていますね。把握しました。5番が僕にしろ、2番が8にしろ、把握をしました。そうですね、僕は9番の発言に対して、9番って多分、初日、村を釣ってしまって、その次の日、シグラナイを釣ってしまった場合って、PP が発生するから、その場面において、占いローラでもいいと僕は捉えたんですよね。どうせ霊能がいるんですから、色結果を見て、片方が白やった場合、片方が黒、新郎家庭やったらね、そうなるから、まあ僕は9番をそう捉えましたよって思ってます。ただ9のその発言だけで村があまり動くのはあまり良くないかなと思っております。気になったところに関して、まあ1番が何でしょうね、村人ですと言ってなんか言ったのが元気だなって思いました。はい、まあそれくらい。ただ9番が印象悪いから、
それに対してみんな突っ込んでるからみんな白くなってると思うんですよね。7番のプレイヤーが発言します。はい、よろしくお願いします。まあ6が言ってることは真っ当かなと思ってるかな。9が言ってるのってまあなんとなく、いや9番さんがあの位置で3位置一本指定するって言った発言ってまあちょっと気になる発言ではあったと、僕はそこが気になる発言だと思ったけど、なんか結構それ以外のところがになんていうのかな、注目が集まってるから、そこの議論ってあんま意味ないんじゃないかなと思ってるし、1番さんと9番さんは多分盤面が違うんだよね。1番さん平和村懸念したけど、9番さんって多分2次盤面だと思った僕は。だからまあそこの話ってあんま意味ないなと思っていて、どうかな。まあ4番さんが3番さんを白消していて、まあ4番さんの考察ってそんなにおかしくないなと思ったから、6時点で4が僕は精査が合ってるかなと思いましたかね。まあただ別にだからといって白いわけでもないし黒いわけでもないっていう感じです。はい、以上です。8番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。占い2人だけですか？出ないんだったらまあその手で話に発言しますけど、9番の発言は俺一本指定したのって、仮に9番の発言で2一陣形を想定して PP、1日目村つったら PP 機能しなきゃいけない発言、かつその一本指定の発言だから、9番って多分2一陣形で9番が一本指定してる発言から、少なくとも村視点で陣外か役を持ってるかっていう精査になると思うんだよ。でもその場合って9番が役じゃなかった場合って、じゃあなんで一本してるんですか、陣外なんですかっていう精査になるから、9番が狼で相方が2番5番に出るときって9番に多分釣りの後届きそうだから、2番9番視点で、9番が狼来てるときにその話はできないと思ってます。だから今日の釣り位置は9番を覗こうかなと思ってますね。例の出てないですけど。例の出ないの？まあいいよ。で、6番で気になったのが1番に対しての発言のみを言及し、元気です。はい、村人ですって対して元気ですと思ったです。多分6番視点で多分もうちょっと精査できる点はあったと思います。4番が何言ってるのか俺はあまり理解できなかったから、釣り位置に関しても、現状4番、連合じゃないからな、どうしよう。もう1本していっか、もうめんどくせえから、出てねえし。4番にしますかね。はい、7番から特に、9番のその一本指定っていうのは唯一7番だけが発言してたんで。9番のプレイヤーが発言します。いや、あの、8番さんも村置きしてもいいかなと思いますね。はい。私が老起点だった場合、占いが、進路だった場合、もう勝ち目ないんですよ。ほぼほぼね。私の1周目の考察からして、発言からして。それを拾いと8番さんっていう 村でしかないのかなと思いましたね。だから、相対的に2番さんも白く見える。2番さんは、私、役かもしれない私を、叩けるっていうところも強いのかなと。まあ、当然、占い師目線は印象悪いでしょうね。私、占い師から行くとも言ってましたし。まあ、1番さんは安直かなと思いましたね。その発言を拾っただけの考察しか落としてないので、はい、2周目かなと思いますし、3番さんは、そうだな、どこにもヘイト買わないような発言にも聞こえたので、3番さんローも十分にあり得ると思います。4番さんは2周目だと思っています。2周目で、自ら言ってましたけど、考察が伸びなければ4番さんに縄を、かけてもいいのかなと思いますけれども、どうだろう。囲いの線というのは8番さんはないから、6番さんですね。あとあるとしたら。うん。5、6。で、7番さん、ちょっと色わかんないので、まあ、現状1か3。まあ、両方白かったら7番さんに行くっていうところですか。一本してしまうって言いましたけど、まあ、色落ち予想以上に してないので、もう8番さん村としか、私は落とせませんので、だから現状、まあ、5番さんがね、まあ、私の発言を持ってしても叩かなかったところが偽っぽいなと現状思ってます。はい。1番のプレイヤーが発言します。私は9番さんがどこ釣りたいんだかわからないですね。1か3って言ったり、4番さんって言ったり、8番さんが白いだけじゃないですか。あの9番さんの視点って。で、2番さんって9番さんが怪しい。それを、言っている1は真っ当だって言ってましたよ、1周目に。その2番さんが真に見えて、5、6の囲いが見えるってことですか？
なかなかわからないですね、9番さんのおっしゃってることが。私はね、いや、わからないですよ。9番さんが村なのかもしれないけど、わからない。なぁと思ってますけどね。4番さんはなんか、まあ5番さんが言ったけど、色がないって言ってたけど、それは、俺も印象があんまりないんだよな、4番さんって。いや、わかんないですけどね、全然。役なし、透けてる人が2名ぐらいいらっしゃるなって思ってますね。2番のプレイヤーが発言します。2周目の発言聞いたら、1番かなと思いましたね。1番さんって、スリーチ1本も上げないんですか？ええ。1番さん、誰も釣りたくないんですかね、この村で。自分の相方見えちゃってんのかな。だから触れられないのかな。まだ9番の方が2周目印象良くなりましたね。まあ、ぐっちゃぐちゃだったけど、9番の釣りたいっつって。はじめ4番釣りたいっつって。で、1か7。うん。の、どういうこと？ 4 番なんで外れたのって。ぐちゃぐちゃだったけど、釣り捨てはしてたから、まだね。1番さんかな。まあ、後半、これから発言するね。人たちもいるけど、その人の発言聞いた後に俺は発言できないのは何とも言えないけど、変わるかもしんないけど、1番さん結局9番さんにだけ触れて釣りしてゼロ、それはないでしょ、さすがに。うん、霊能師出たいんすか？霊能師出てほしいかな。うん、霊能師出ないとね、始まんないんだよね。なぜかというと、騎士がいるわけでしょ、この村って。騎士がいて、あー、6番さん霊なんだ、承知しました。霊能太鼓。すは。あ、もう追加できねえや。どうしよっかな。6番さん、今のすら。じゃあ、6番さん、強靭に見えたな、今若干。あぶり出したかなと思ったけど、今日は1番かな。3番のプレイヤーが発言します。霊能なんや。めっちゃ人外に見えたけど。いやー、まあいいか。2番が9番叩いてけるから、叩けるから2番が真とか。いや、5番も叩いてたし。9番のこと。もういいか。まあ、多分4番と6番は同じ目線を持ってるんだなーっていうのは思った。1番、9番は俺に対してどこにもヘイトを塗りたくないって言ったけど、多分俺が1番8、9、1のな、まあ8番は除外だけど9、1のだったから8番が印象悪いってはっきり伝えたと思うけど、話の内容を聞いて、印象いい悪いを精査するんだから、印象いい悪い精査すること自体はおかしくないんじゃないって8番に伝えてます。8番は9番に対して一本釣りしてがおかしいって言ったけど、9番が例えばスムラで役の可能性の、釣り先が役だったら困るから、自分はどこどこが黒いから一本ここを指定しますって言ったら、指定された側は一本確実に票が入るっていうのがわかるんだから、別にそれは黒要素とは何とも思わないし、まあ8番の精査はちょっとおかしかったかなと思ってます。まあ4番6番は2周目の発言聞いてたと思ってるし、現状1番から黒要素入れてないから消去法で7番だけど、7番も1個しか気になった点がない。7番は4番が3番のことを白いって言ったけど、4番は、俺視点は誰も、913は同列だって言ってました。だからそこを履き違えてるなーって思った。その上で4番と6番は白くないって言ってる。7番、そこだけが気になったぐらいですかね。以上。4番のプレイヤーが発言します。何これ ?96 なんじゃないの？どこどこれ ?9 番、6番が何すらしたの？で、9番が、なんで9番潜伏したの？出て、こことここと釣りたいって言えばよかっただけの話じゃないの？困ったね。まあ、基本。9番どこ釣るって言ったの？そこ、別にそこでいいんだけど、7だと4と6を、3と6、あ、4と6だっけ？ 3 と6の村だったか。3番だと俺ハードしてるってことなんだ。1番、わかんないんだけど1番かな。東京法になっちゃうな、これな。っていう感じなんだよな。困ったな。例の、わかんないけど意味なかったと思うけど、それにも出てこう言ってくれれば定時の方が楽だったけどな。3番だとだって俺釣り落ちてないんでしょ？
釣り押せばいいものね。わかんない。7がどこ釣り押すか次第だけど、あの、場外で1から7だとして、7番どういう釣り位置上げるかによって、俺7行くかもしんないし。1番か。あ、ほんと多くかなんだよな。2番がもし陣外だったら1はなくなる。あ、ローだったら1はなくなるとかっていうのはあるけど、まだわかんないんだよな、2、5、審議は。7か1かな。あれ ?3 番足って言ってたっけ ?9 番。いや、でもな、なんで俺押さないんだろう ?9 番、3番が。いや、困ったね。まあ、7か1だな。どっちか行きます。はい。5番のプレイヤーが発言します。4番さんって本当にふわついてんな。内容を一つも上げずに消去法で1か7。7番さんって4と6が視点合ってるって言ってる人物なんだよ。不思議。結構不思議、4番さんの思考が。今日4一本でいいかなって思ってるかな。騎士潜伏万番でしょ?多分、騎士ないところを釣り上げた方がいいと思ってて。俺は4でいいと思ってるから。3番さんの初が気になった要素が俺にはあんまりわからなかったから、2周目あんまり3番さんが白くなくなっちゃったなっていう印象は持ったんだけど。俺9番さんの8へ の, あ の, の、8はもう村置きでいいやっていう発言って、俺結構正しいなと思ってて、8番さんって4が色見えなくないから2周目って言ってて、7番さんとかは4と視点が合ってるって言ってる後にも関わらず、4が色が見えないっていう、俺と視点が合ってる。俺も4番さんの色って全然見えなかったから、2周目になっても見えないなって思って。さすがにこういう受け方して、どういう理由で7が1になったのかがわかんない。何考えてんのマジで。で、方はそういう、ちゃんとしたムーブ取れない人は、指摘していいかな、2番さんに。2番さんって霊能出したかった人物なんでしょ?霊能潜伏する意味何があったのって言ってからの、9番さんが霊能って言って、6番さんがすらしたことに対して、炙り出し、強靭の炙り出しないから噛まれない。じゃあ、人外が強靭を出したいムーブって。覚悟してんだよな。2番さん自分で人外使用してる。騎士がないところ。騎士が一番あるところだろ。普通に。ないんだったら1位ってそう思えるんだけど。だから1位ずつ。かかんなかったかな。はい。まあいい、騎士潜伏しててください。6番のプレイヤーが発言します。いやー、5番さんようやく拾ってくれたな。2番視点で霊能が出たらめちゃくちゃありがたいんちゃう。なんならあなたの白崎、じゃあ5番の白崎の6番が霊能使用してないからクロスまでしやんで、無駄に占い飛ばさんでいいやんと思うけど。霊能は増した理由にして、霊能が出てこやんからっすね。だ、出てこへんねんもん。騎士の護衛時とか絶対困るやん。だからそれだ、例のアームぐらいしといた方がいいかな。こういうプレイヤーは守んない。9番例のなんかほぼほぼ透け取ったけどさ。あ、狼噛んでいいよ。あんな強くない。ヒロジャン騎士の時にはちゃんとセオリー守らない。例のは守らないから。で、俺が、よっぽどこの人のロー見たいとかじゃないから、ね、守らないから。で、2番してて、僕番は噛まれればいいから。に見えるんですか。騎士の守り位置って。まあ、4でいいと思ってるよ。5番線でなんで 4番線でなんで3番が弾けたかっていう意味が分かんなかったです。まあ、そこが僕の白漏れなら申し訳ないと思ってるが、だからな、騎士さんはな、5か9守った方がいいと思う。まあ、それくらいかな。まあ、2のシーンはまだ切ってはないけど、今の発言で、僕が霊能で出たのに、僕が炙り出しの強靭に見えるんですか?スラまでしてって思いますけど。陣返りほとんどないと思いますけど、ね。まあ、って思ってます。7は、7はようわからんかったと思ってるから。7の方が色は落ちてないと思ってる。6番、4番と精査が合ってるって、6番がマットやから、4番とも精査があって、6番、次年4番で合ってると思ってるけど、7番は何が痛かったかちょっとよく分からない。9番はセオリーを無視したいもん。4番してなんで1、7、2ランを上げられて、3を弾けたかっていうのが分からない。まず、俺に、2、5、新境で最後のローかな。占い師は守んないから。7番。俺7の1で出ればいいんだから、余裕だよ。はい、よろしくお願いします。まあ僕、占い師圧倒的に2番さん偽だと思ってますよ。まあ今、5番さん、6番さん言ってくれたけど、2番さんが、てか6番さんが、スラした時に強靭だねって言った意味が全くわからなかったですね。だから2番さんあんまシーンがないかなと思っていました。で、あと2番さん目線で、5がローで行きすぎなんですよね。2番さん目線って、じゃあ1級がおかしいだったら1級ローの5級もあるわけだから、2番さんが、1と9が別陣営って言ってる、別陣営って言ったかな、どっちかがローみたいな感じだったけど、それはおかしいと思った。2番さんは5番さんの強靭を追っていない人物ですね。なので2番さんが死んじゃないかな、偽かなと思っています。全然5番さん声ありだよな。5番さん守ろうかなと思っている。
で、今日トークツリーチね、結構4ありだと思う。4番さんふわふわしてたっていうのもあるけど、4番さん2周目になって僕釣りっていうところが全くわからなかったかな。しかも消去法で1か7ってて、僕は4番さんに対して評価をした人物なんだけど、それに対して特に理由もなく1か7かなーってふらふらしてるところが人外に騎士かい。はい。すいません。まあ騎士だっていいんだけどね。いや、申し訳ないわ。てか、出て欲しかったわ、僕は。はい。じゃあ、どうしようかな。1、3か。あ、いいや、チャット出ない。囲いを追うとあれだけど、僕は6、8が今のところ、陣が見えてないから。9番はセオリー無視したのに、5番センスないから。3か。まず、俺を釣りをして騎士出させた占い師は勝って、未来はない。覚えとけ、5番。はい。センスないやつは守んない。俺、たとえ2番が陣がいても、今日2番守る。あ、じゃあ、3番さん僕叩きで消去法でってたのが7はかわいそうだから除外するよ。2番の心にかけるから1その疑いにはどんな根拠があるのか。5番は守りません。はまれればいいと思っています。9番も守んないです。2番が陣外だった。2番が陣外なら5番と9番フリーでかめるよ。ケロジャンっていう人はね、確実な。これは7番かわいそうだからな、明らかに。投票が終了しました。追放されるプレイヤーは、7番、7番の遺言を発表してください。ああ、4すらか。遺言を発表してください。じゃあ、騎士ですね、騎士です。ダメか。いや、申し訳ないな、これは。まあ、14じゃないんじゃない？はい。4騎士？はい。いや、ごめんね。濁らしてしまった。まあ、でも、それだったら僕は釣られた方がいいかなと思ったから、4番さんが騎士だったんだったら、じゃあ、あとはお願いしますって感じですね。何言ってんだよ、僕はちょっと甘そうかなと思っていたし。大村よ。お前、騎士じゃないのに、まあ、でも騎士発言はしないことで、騎士匂わせで、アーマーでしたね。まあ、4騎士だったらいいですよ。なんつう発言してんの。まあ、2が似てだと思いますよ。あと、何かな。いつさんにさっき言ったのは、3番さんって僕が、今はなんか守んないよ。9、1、3は同列って言ったけど、正直同列だったと思うよ。うん、悪い。なぜなら、その前に発言してくれた話の内容が、9番さんの進行の実だけだったから、別に色をつけない。9番はもちろん制裁で守りません。だから4番さんの制裁だなと思って。はい、よって、商業法で2守りしかないっす。人狼に気をつけて。あ、2番も守んねえかな。8も守るかな。6も守る価値ないんで。うん、8か2番いく。5番、噛まれればいいから。5番、5、9守りません。はい。もう、怒りますよ。ヒロちゃんっていうちょっとちゃんとした人はね、センスな占い師はね、噛まれればいいと思ってる。うん、チームのガンだから。9番はね、プレイぶりが間違ってるから、守りません。はい。状況法で2番しかないんで、もう。2号の審議ついてない場合っす。5番が確信して死んだったら俺は守るけど。5番は噛まれてください。昨夜は、1名の方が亡くなりました。1番のプレイヤーが発言します。潜伏霊能七代 OK。 あーもう超ドキドキして七代結果で、七代結果4番さん騎士でいいのかな。で8代の6代 OK。 確証できてるんで3番さん人狼確定ね。3番さんローなんて今日3釣り OK。 いやもう俺釣られたらね、もう釣られてから騎士をすれば大丈夫なんで全然 OK になって、3番さん黒確定、2、5、2、3、3、2、3か5、3です。よかったー。もう俺ね、ほんとドキドキした。これ釣られたらマジで村に申し訳ねえから、9っていう狂人なんですよ。狂人噛んじゃってるんです、残念ながら。俺が出る理ってないでしょ、死んじゃなきゃ。わかりますか ?9 という狂人を噛ませるために、なんとか潜伏、もう怖かった。7番さんごめんね。白だったけど、7番さん釣られて大丈夫。6、3番さんの陣容確定するから、この盤面で。2視点も5視点も確定なんですよ。それか、俺が人狼で出るって線でね、村が残せるのは1、2か1、5だよね。9という狂人を噛んでいるから、必ず3番さんがローなので、3番さんを釣ってほしいです。潜伏リーはその通り。そんなとこかな。2番さん、5番さん、ね、5番さんが真に見えてる、現状ね。で、2番さんと5番さんっていうのは、真占い師の方は分かると思う、俺が真という理由がね。まあいいや。その精査ください。今日絶対3番さんね。3釣り。で、後藤には俺を、あ、違うな。そう、俺を占えばいい話だから、後藤には残して、3釣りです、今日。2番のプレイヤーが発言します。ん？
一番さん強人じゃないのこれ。うん。一番さん強人じゃね？だって一番さん昨日、あれだよ、投票結果でさ、7番さんと一番さんでさ、票が1個しか変わんなくてさ、じゃあ一番さん辛いしたらどうしてたの？あ、霊能潜伏しました、つって。じゃあ9番と1番の審議ってどこでつければよくなっちゃったのさ。一番さん強人かな？ 3 番行きたいっつってるところで。うん。PP 狙ってる強人だと思ってるけど。あと、一番さんが、言わなくちゃいけないことって4番の守り位置じゃない？4番が騎士だった場合って、9番を守るのが、まあ、一応鉄板怖いでしょ。4番がどこ守ったのか知らないけどさ、そこをまず把握しなくちゃダメじゃない？うん。で、7番騎士って言ってたんだよ、昨日。うん。そこも全然引っかかんないのかな。7番が降りたり、4番が降りたり、4番がまた騎士に使用したりとか。1番さん強人っぽいなぁ、だって。俺と5番が占っていいっつってんでしょ。白しか出ないってことでしょ、それ。強人に言ってるとしか思えないんだけどなぁ。つまりそうなってくると俺目線5黒だから。で、6番さん昨日強人つっちゃったけど、確かに6番さんのあれは正しいと思った。ごめんね。俺普通に村視点で言ってたかもしんない。だから6番さん白なんだよ。確証だから。申し訳ない。強人でも何でもないと思った。今日は5番いってほしいですね。5番ロー確定でしょ。3番のプレイヤーが発言します。はい、1、2ローローだと思ってるんで1番いきます。2番視点で、5番が強人だったら1、3ローローもあるから、1番、1、3ローローもあるし、1番が強人だと思うんだったら9番死んで3番狼ですよ。だから2番の言ってることは明らかにおかしいし、一三ローロの視点もないし、本当に二番が新占い師で、一番が狂人に見える。だったら、一番の狂人が三番の狼を釣り殺す構図になってますよ、二番さん。だから二番の発言で芯がないと思ってるから、一二ローロだと思ってる。多分、この村で、五番の芯が透けていて、二番が偽がほぼ追われてる段階で、二番と一番の狼って活字である行動って、一番が霊能使用して、3番を釣り殺し、3番が確定狼だっつって釣り殺し、9番が死んで、7番で狂人が落ちてない可能性を考えて、6番か8番に狂人がいることを、まあ、最後の縄の1本で考えてんじゃないかなって思ってます。だから今日は自分は1番に行く。まあ、占い師は5番が圧倒的に死んだと思ってるから、1番処刑で4番が5番守れるんだったら、5番と2番が俺を統一占いすれば結果が出ます。それでいいと思ってます。以上。4番のプレイヤーが発言します。という大神の言葉を聞きましたから、3つって5ね。3、5ね。二進進行でいく。1番死んでおく。9番あの出方が納得できないから、セオリーを無視した動きをする奴は守る価値がないから。あと5番。誰よりも最初の4番を釣りをした。お前の罪は重い。お前なんて守る価値がない。なんで噛まれてないの？私守る価値がないので。明日も5番守りません。噛まれてください。あなたが生き残ってたら必ず5番行きます。3番確定ローネ。2-1なんてあるわけねえだろ、1番。2-1で折った時点であなたはローだよ。確定ローだよ。2番は1番投与してるんだよ。そんなローどこにいるんだよ。3、5ね。5番は守りません、一切。私は2番は勘違いしてる。7番は、ああまあ、俺が新騎士ね。6、8、異論はないね。うん、今日は3ね。確定で3。3人外確定だよ。あんな、2、1、2発言して。2番も勘違いすんな。俺、騎士確定ね。7はアーマー。7が余計なことしてる人。9、5なんて守る価値ありません。2番しか守る価値ありません。3番の発言で3、5がもう透けた以上、必ず3番に行ってください、村は。1、2で折った時点であなたの芯はない、もう。3番、ローね。1、芯に決まってんだろ。1は別に釣られても遺言で残せばいいんだ。9番なんだ、釣られ1に上がってから。何も、霊能の指示もしない。あんなの守る価値がない。あと5番もね。4番を釣りをした罪は重い。3、5にしか今ので見えない。確実に3番に行きなさい。6、8、1、2。3番に行けば2番、明日5番行く。3、5にしか見えない。3番釣り！ 5 番のプレイヤーが発言します。ちょっと4番さんの発言無視して俺3番さんに触れたいんだけど、1、2ローで見えてるんだったら2詰めでいいんじゃないの？2が圧倒的に偽で見えてるんでしょ。
そこがすげえ気になったんだけど。まあ3番視点そうなっちゃうのか。1が真になると、7の白になってしまうから、9の地紙はさすがに追えないってことだよね。だから1、2、ロー。1強の9真の7ローの線って追ってないの？俺それ結構追ってんだけど。まあないかな。1がここで出てくる強人って俺か結構低いと思ってるから、本線2、3ローなんだけど。1強7ロー、2ロー。ないかな。急進で噛み抜かれ。ちょっと難しいんだけど、本当に。ただ俺、1級は新強かなって思ってるから、1が今日の場合は2釣れば終わる可能性があるから、俺今日2から詰めてほしいんだけどね。3番さん、俺進で見てるんでしょ。1番さんってだって、2番さんって一応強人ロックしてるんだよ。1番さんを強人で見た場合って、6と8に隠し色が出てる、出てるから、3が狼になるから、1番さんの発言ってめちゃくちゃ、人外に全くない行動してるんだけど、それでも強人だよな、2番さん。3番さんすげえいい拾い方してるから、俺3番さん結構村に見えんだけど。2が終わるんじゃね？だから霊能神言ってんじゃねえの？違う？ 2 いけない？ 2 いきますよ、俺は。6番のプレイヤーが発言します。いやまあその盤面下になったら2番5番視点で両方ともグレーの3番を詰めれるんじゃないですかねって思いましたけど、4番の騎士を釣りをした罪は重い。いやごめんなさい、僕釣りをしました、申し訳ない。4番惜しくねって思いっきり釣りをして落ちちゃいましたね。いや本当申し訳なかったです、4番さん騎士様です、ね、いや申し訳ないです、すいません。すいませんでした、今日様いきます、いきます。騎士がないとこって言って、5番なんて騎士4番、騎士あるにもかかわらず4番に行ったんだろ、騎士がないところ。だから価値ないんだから、まびないんだよ。6番今の面白かったな。うん。いや、6番、3番した。3番でいいよ。3番がもうわけわかんないから、もう参考にしか見えないから、もう俺悪いけど、5番行くよ。一番詰めだから。一番詰めしかないよ。一番詰めて2番、5番が3番統一占いで。で、4番噛まれて精査すればいいだから。で彼に2番5番で3番釣りでいいよ。こんなのに任せてらんないよ、こんな村に。で、2番5番の清掃すればいいだから。こんなまんもだけだから。2でもいいから3行けよ。2でも5でもよ。何考えてんだよ。9番が強靭の時って。こんな8番に頼ってらんねえわ。もう頼ってらんねえわ。まあ、6番が出たから出たっていう、もう成り立つは成り立つけど。出るわけねえだろ、1番がこれ。9番があのまま行く。嫌だけどさ、追うの嫌だけど、9も1もどっちも追いたくねえけど、1番が出るわけねえだろ、このタイミングで。信用があるから。こんなタイミングで出ないだろ。分かる。だからもう3でいいんだよ。1、2で追ってる時点でもう。1番に死んだったら申し訳ないけど、別に。8なんて価値がないから、もういる価値がないわ。1と3でする価値があるのは3でしょ。残す価値は1があるんだよ。なんで覚悟を決めらんねえんだよ。めちゃくちゃだけど。こんなただの安定進行マンに火事なんて切らしたくねえわ。3番が狼来てる。なんで5番かばれねえんだよ。2番3番の時に。なんで5番かばれねえんだよ。3番の時に。霊能神が入るんだったら5かめばいいだろ。8番にヘイトを向ける行為もよくある。死んだんでしょ？俺守ってないんだから。おかしいだろ、こんなもん。3番5番にしか見えないわ、こんなもん。白いっていう評価をするのが3番5番に。2、1、ローロだ、追ってんだね、2番が1投票して。俺もうマジかと思ったよ。2番で1釣りをして、1。俺は1番から詰めんの。投票してんのに、2、1、ローロだ、追ってるやつなんてもう、こんなのいらないわ、もう。視点がわけわかんないから、もう3だよ。こんな8番に頼ってらんないわ、もう。こんなわけのわかんない安定進行唱えてるようなやつなんかに任してらんねえわ。2、1を追ってる3番の方がわけわかんないよ、俺からすればもう。ラコツラ3号ラインしか見えないよ、俺には。3号ラインしか残すな。負けたなら3番と5番が悪い。もう3号ラインにしか見えねえわ、もう。投票が終了しました。追放されるプレイヤーは、3番の遺言を発表してください。はい。この後の進行言っとくよ。1番って 100% 3番に黒しか出さないから、3番白結果だったら1番視点って、あ、PP にはならないのか。3番黒だったら7番で落ちてる考察になるから、3番に 100% 黒出します。で、1番は2番か5番を釣りをします。終わらなかったら、反対釣りを残ってる占い師を黒って言うから、2番と5番は容器取った方がいいわ。5番に言っとくけど、3村視点って1番しかないから。2番5番がどれだけ2番が黒い発言をしようとも、1番と9番で霊能が出てるんだから、3番村視点って、1番、例えば7番で落ちてて、1番が強人なんじゃないかって言ったら、だったら1番じゃん。
500%一番が強人で7番が例えば狼で釣れちゃったと思って9番神が発生して一仕事しようと思ったら7番で狼が釣れて3番のことを村だと思ってんだったら1番って3番に名をかけたいだろ。だから8番の進行が一番正しいっす。この村で他の人間は全員間違ってるわ。いい、明日1番って3番に黒しか出さないから。で3番の相方としては2かな5かなって言うから。5番も今日おかしい発言したね。だいぶおかしい発言したわ。3番で黒要素が拾えてないんだったら3番って1番詰めしかなくない？ 1 番詰めて2番と5番に統一占いしてもらったら俺視点って結果が出るんだから。俺の偽追ってる。何がおかしいの？どこ守んだよ。2番もおかしいけど番が1、どっちの占い師もおかしいわ。進行が8 番だけが正解。1番は明日3番に黒結果を出し、1番視点で2番、3番の相方は2番です、5番ですって言って村視点そこをつって終わんなかった場合は1番ってもう1人が狼っていうから。1番が狼だったら8を噛むだけだから。8噛んできたら1釣ればいいだけ。6番も行ったけど、1村で置いたら俺を選ぶなんて悪い子だな。こんな人安定マン、うん、喜んで残すでしょ。だから6守り、6守りすれば答えは出る。8噛まれたら1行けばいいんじゃない？オートで。で、あと6頼むわっていう。一言に人任せ方式で行けばいいんじゃない？うん。5番は守んない。うん。めんどくせえから。うん。てか、もう噛めないだろ。もう1、2、1、2、5なんて。夜が明けました。グレー、6、8しか守り先がない。昨夜は1名の方が亡くなりました。うん、これ黒だよ。うん。なんで8番？まあ、二グッチョ。はい、一白です。一死んだね、これはね。うん。これが言えんだったら5番の白かな。な、強人で。あ、でもな、どっちかだな。ご苦労。何なんだろう、これ、一体。なるほど。組み合わせが分かる。6と8に頼むわ。で、1の芯を決め打ったってこと？何これ。で、大丈夫？占い先としては、一番が狼で出てきてるっていう線を追わなくて。気がするんだけど。2の5黒って、3の黒結果落ちてるっていう認識で大丈夫かな。俺の偽を追うのがさ、発言はね、5番が白く見えるから、なんで俺噛んでんの？大丈夫だよ、ね、これ。1が強靭。これ5番、5番するって言ったから、5番。だって6、8なんか残すもんね。俺だけ唯一迷惑だもんね。いや、でもね、6、8噛めないんだよね。俺が6、8守るから、普通は。1級が新居確定でしょ？だから、1級確定でグッチョボコされれば嫌だから、1、2、3、4、5。グッチョボコされても君のうちなんだけどな。1、強靭で7黒結果の場合、発言とか占いも5が芯っぽいんだけど。うん、5から1個まあ、6と8が1芯決め打つならいいんじゃない？ 2 決めて終わんなかったら5でいいから2から釣ってくんない？ 2 で終わるから。6、8、1全員白出てるから、2から釣ってくれればマジで終わります。はい。7のね、5を守りますっていう発言からのね、4が騎士出てね、めちゃくちゃ動揺してるのが、ね、分かんないけど、これでいいのかどうか分かんないけど、7が結構狼見えてしょうがなくて、だから1の白結果って本当にどうなんだろうなっていう疑念がちょっとね、拭えなくて申し訳ないんだけど。占い先としては、はい、2釣れば終わることだけは分かってるんで、1占いすれば、1、2どっちでもいいんだけど、1占いすればだって分かるんだけど、8番さん、ごめんなさい。僕は昨日の時点で、勝ったなと思って、1番を釣らなかったんですよね。ただ、この盤面においては、1番を釣るのが安定ではないでしょうか。8番さん。どうでしょうか。もう、8番強靭とか言ったら、え？ 8 番強靭はないのか。5、1ロールを8強とか言ったら、もう負けですが、まあ今日。さあ、5、1ロールを8キロやったら2番シーンがある。ないよ。あのね、6番。2番、5番の進路で、ね、今日1番、ごめん。8キロはあるけど、進路か。進路で8キロはあるけど、7か3にもいるんだよ。1番行く？どうする？基本線。9噛まれてるから。7、まあ、1、3に多分。1に行こうかなって思ってる。どうしましょう。1が進なら3、1進っぽいな。9が進なら、9が進なら7、おわ、3は1。8番が決めてほしいかな。5、1ロールを9進。4騎士とかやった場合って、2番の5黒は合ってるし、そうなった場合1番の3黒結果が間違えてるってことになんねんな。8番さん、決めてください。で、8番さんはどっちが狼かとかも言ってほしい。もし、8が噛み抜かれて、僕が残ってしまった時に8の意見を参考にしたい。お願い。8番、
のプレイヤーが発言します。いやもう今日は一番いけないよ、言っとくけど、6番の発言は間違いなく強靭だから、その場合って9番1番に仮に狼がいて6番強靭の時って9番の地紙なんかありえないから、6番って1番詰め、まあ2号に、まあ1号か、1号しかないのか、だからその場合って6番の発言で強めがあり、ただ6番だ強靭で1番5番狼だった時って9番が地紙するメリットって 100% ないから、6番は強靭使用したタイミングで1号ローラーも PP だから2番進の時って、だからこの盤面は2攻めですね。9番の地紙は 100% ない。この場合9番は進強でしかなくて、9番が進の時に1番5番狼の時、その場合6番の強靭は強靭使用して PP できるから、6番の発言からね、だから6番ではないです。6番強靭で1番5番の時はないと思ってます。なんで今日は2番ですね。もう1番詰める進行は 100% ないんで、6番は強靭だと思うけど2番いってね。6番がスムラでそれをやってるんだったら、もういいっす。はい、負けで。俺今日2番いきますね。以上。1番。のプレイヤーが発言します。ご説明しますね。9番さんで強靭が落ちてるんだ。8番さん大丈夫です。8番さんが真っ当な進行。昨日私を釣らなかった以上、私新進行なんです。で、5番さんの勝ち筋というのは、1に黒を打って1に追わせるしかないんですね。2視点というのは、3号人狼、追わ1号人狼。対抗の5を占うことはありえないんです。絶対に1を占うんです。わかりますか ?5 はもう人狼確定なんです、2視点って。それか、1、3人狼でしょ。2視点って5が強靭を追うんだったらね。で、私が人狼で出てきて8と6を隠しろにする意味なんてないんですよ。3番さんという村と置かれていた人と戦う必要がないんです。俺が人狼だった時に6と8をわざわざ隠しろにして強靭もないんです。2視点って9で強靭が落ちてるからね。9がローに見えなかったの。俺はめちゃくちゃ強靭に見えて、釣り誰がご主人か分かってない強靭に見えたから潜伏したんです。これ人狼と見れば絶対出なくちゃダメなの、あそこはね。で、まんまと3番さんが9を噛んでくれた。おそらく2、3でしょうね。2視点って1を占うしかないから。夜が更けました。人狼がゲーム終了。村人陣営の勝利です。噛めたよ。あれ、強靭どこだった ?9 じゃない ?9 番か。9番か。6番スムラでやれてたの。嘘、俺スムラ。6スムラだろ。8の方の俺考察に驚いたわ。6強ってなんだよと思って。6強ってなんだよと思いながら。6って村だっつの。マジで俺が8の考察の方もマジで驚いた。スムラって言える、うん、あのね、裏で先は5番だし。8番の強靭が否定できるんだったら。さすがに3、2周がしたよ。3番が1番に行ったので、3、2周が2番に行かないのは。